らっしゃいませ。泉屋柏店でございます。本日の動画では信州大谷狭間のお仏壇の飾り方をご説明させていただきます。本尊様と教示。本尊様は阿弥陀様と十字明号、九字明号、または右に親鸞上人、左に蓮如上人をお祭りします。ご物販には落としがついておりますので、落としのみを外してご飯を筒状に盛り付けてお供えします。真宗は基本的にはお水などはお供えしませんので、代わりにこの仮病に少しお水を入れ、敷き身の青葉を1枚入れてお供えします。主に法要の時に使用します。お供え物には餅をお供えし、花立て、香炉、火立て、この3つを合わせて三つ不足と呼びます。色のついたお花をお供えします。花立ての中にはお水を入れますので、下に受け皿があると万が一お水がこぼれてもお仏壇が傷みにくくなります。一般のご家庭で使用する香炉は2種類あります。1つ目が玉香炉です。本来はお焼香用の香炉として使用しますが、お仏壇用に合わせた大きさになっていますので、使用する際は十分注意してください。目が土香炉です。主にお線香を使用します。お線香を半分か3等分にして火を焚いて寝かせます。信州大谷狭間の火立ては鶴亀の燭台を使用し、基本的には赤いろうそくをお供えします。また、おろうそくを灯さないときは木ろうを代わりにお供えします。ろうそくは本来この前机にお飾りをしますが、場所も高い上にお線香やろうそくの煙が仏壇にこもるなど、仏壇にとってあまり良くありません。普段のお給仕の際は一番下の段や前壁にお飾りしていただくのも一つの手段です。三角打ち式。真宗ではこの三角の打ち式を使用します。基本的には法要の時に使用しますので、普段は外してお仏壇の引き出しなどに大事に保管して、過去帳の中には日付が記入してあります。その日付と同じところに個人様の命日と法名を記入します。灯籠、阿弥陀様のお顔を照らす明かりで、今回お仏壇にはお飾りしていませんが、本来は両脇に飾り付けます。また昔は油で火を焚いていましたが、最近では LED を使用しているお仏壇が多い。お文は基本的には法事の時にお寺様が使用します。中には蓮如上人が門徒様に向けてお書きになられたお手紙が入ってあります。お寺様が来られる際はお仏壇の近くに置いて準備しておきましょう。以上が信州大谷狭間のお仏壇の飾り方です。ご視聴ありがとうございました。